外にね撮影に行ってきました。暑かったな。暑かったまたこれが重いからなまた。うんはいで、はい、まあこれここに並んでるんやけど、どうですか。はい。どうですか。まあそれとかは、ね結構明るいところで露出さがあんまないけど、ここの辺とかね、これとかやっぱ明るいところに引っ張られてる。これどっちじゃないの。なんかどこで露出測って、顔の近くやったと思うんやけど、顔の近くやったっけ。なんかこの辺やった気がするね。肩らへん。いやまあ入社式のセコニックやもんな、下寺やもんな、なのでまあ明るいくらいっていうよりかは、まあ、どんだけ光が来てるかっていう話なんやけど、そうな、やっぱこう外光、このほっぺたのさ、とこのさハイライト結構強く入ってるやんか、これに引っ張られてる気はするよね。そうやな。スタデラがね、はいはい、ドーム型になってっからさ。そうやね。だからまあディティールは残ってるし、まあ、服のとこは潰れてるけど、まあ見れる。そうやね。問題はこれですよ。これね。はい。この青いとこもうこのパッと見で分かる。そうね。もともと現実世界でこういう色がついてたわけではないよね。そうやね。なんか歩きながらね喋ってて言ってたのはね、この白飛びしたらそうなるんじゃないかみたいな説。そうまあこの人間の目ではこの青くなってる外側も、まあ、十分飛んでるように見えるけども、チェキ的にはまだこれは飛んでない、このラインを越えたら青くなるんじゃないか、富士フィルム製のチェキカメラを使ってる人でこうなったことある人はおんのかなって気になる。おらんのじゃない。こんな変な使い方してるからこそ、こういう風になる。チェキカメラで撮るとそこまでいかんように白飛びせんようにカメラ側がちょっと調整してくれる感じなのかな。そこまで賢いことは考えてないと思うが、もう単純にこうチェキできちんと露出を合わせればそうはならんか、若干アンダーに振ってるかみたいな話なんじゃないかな。少なくとも見たことないよね。普通のチェキでさ、こういうそうハイライト青くなるっていうのは見たことがないので、ちょっと独特というかなんでやろ感はあるが、実際どうなんやろ。例えばさドオーバーでもう30秒ぐらい録音してたら全部青くなるのかな。でも真っ白、こっちはね、そうやな、同じように結構オーバーやけど、めちゃめちゃオーバーやと思うけど、青くなってないね。そこの差って何なんやろ。分からん。点光源か面光源かみたいなノリ。いやまあそういう現象論的にはそうやけど、なんでって言われたら分からんこのソファー、これのこの屋根の上の辺とかも結構飛んでるように見えるもんな。チェキ的には飛んでないのかもしれん。で多分もうさっきも言ってたけどさ、富士オフィシャルに問い合わせたとていやチェキではないものでチェキ使われたとてみたいな保証対象外ですよみたいな言われるんだろ。それよくわかんないっすわみたいなことでそれはメーカーさんとしてはそう言うやろっていう話で、なのでちょっと有識者意見を求めて感じやなね。要はめちゃくちゃ高騰してるじゃない。そうやな。でフィルムの購入料金もそうやし現像代もかかります、でなんやったらそれを紙にプリントしたりとかスマホで見れるようにするのにもさらにお金がかかります。そうね。やけどチェキってもう取ったら取りっぱなしなわけじゃないですか、で昔はやっぱチェキ一枚一枚高いわとか言ってたけど1枚いくらやねんとか言ってこんなんでスナップできへんわって言ってたけど、言ってたもう今になってはカラーネガで撮るよりも安く済む1枚あたりの単価ちゃんと計算してないけどそうさ36枚撮りさ全部がまあそのいい写真というか採用カットになるとは思えへんし、そうだから逆に言うと10枚しかないから1パックチェキって、ね、カラーネガフィルムによりもさらにこうちゃんと気合い入れて撮るからいやそれはもう普段からちゃんと気合い入れるんだなみんなカラーネガやめてチェキやろうぜって思うんですよね。チェキを
使うカメラでこうちゃんとこう露出を合わせたりできるカメラってもうほんまに富士フィルムのチェキしかないけど、でこういうアダプターを使えばこういうカメラに撮れるようになるわけよ。誰もが持ってるような中盤カメラで、はい、もっと安いね、例えばリコーフレックスとかなんかこういう国内の安めのメーカーの二眼レフの後ろにつけれるようなアダプターを誰かが作ってほしいなっていう自分じゃない誰かが作って俺はできへんからそうまあ今後この写真フィルム写真アナログ写真盛り上げるためにはそういうアイテムがあってもいいと思うね、どんどん各社、やる気のある 3D プリンターの知識がある人はどんどん作ってほしい、クラファンとかでさ要は予約購入とか受注生産みたいな形でやれば、そんな大損みたいなことはないやろうし、誰かやってほしいなでカラーネガっていやデータスキャンしてくれるやんとでも、チェキってできひんやんってみんな言うんですけど違うんですよ。できるんですよ、今ねこの富士フィルムさんがねこう満を持して今年もうインスタックスアップっていうアプリを出したんですよ、はい、でそれ何かっていうとチェキをスキャンしてくれるアプリなんやけど、そんなスキャンってさ言ってスマホのカメラで撮るだけやん。インスタで見たいなとか、でぐらいの用途やったらまあ全然いける。こうカメラをこう合わせるとねその歪みとかも補正してくれるし、そんな雑な向け方でいいの？でこうしてねこう判断してくれて、であとこの歪み補正でなるほどそういう感じね。はいはいはい。こういうのってどうにもならんの？これはねそう反射がちゃんとそう撮る場所もによって変わるから、こういう上の蛍光灯とかが映り込むとあれやから何やったらこう壁に貼ってなるほど貼ってこう横からこう撮るのが一番いいかもしれない。なるほど。まあその辺はノウハウいる感じね、はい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 。でこれ画像として保存できるし、でこのまま保存したままインスタにアップしたりもできるし、よく見たら背景白抜きされてるやん。そうこれもねなんか、ちょっとおしゃれにね描いてくれるのよ。見てこの今まで撮ったやつをこう並べてねちょっとおしゃれやろ。ほんまや。意味があるんかどうか分からんけどおしゃれやろ。いややるかどうか分からんけどいいかもとは思った今。でこうアップする時もこうやって、へえ、そのバックグラウンドカラーが選べるわけやね。そうはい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 。こう画像に画像を重ねたりとかもできますよと。おもろ。これを満を持して富士フィルムが、うちのチェキでこれやってねって出してきたわけですよ。割とねもうここ数年でチェキグイグイ力入れていきたいなと。カラーネガなんかもうお前やめろよっていう富士山からの声が聞こえてきそうな。富士はやめたかったね、プリンターインスタックスの、カメラじゃなくてただのプリンターですこれ。スマホの中の画像を Wi-Fi で送って、その場でプリントしてくれますよと。じゃあスマホ別にカメラで撮ったらいいやんって思うんだけど、そうじゃないんですよ。これね富士の X シリーズとカメラ X シリーズとこれを直接つなげれるからこんな写真撮れるんですよ。だから写真渡すまでやきもきせんといてくださいねっていう担保みたいな感じであげるからもうちょい待っといてねみたいな、その信頼感とちょっとしたサービスというか。そうやっぱね子供ってもうこんなんあったらすぐ喜ぶんよ。割とその営業写真ではすごい有効な手やと思うんやけど、このぼやっと出てくるのもさ、この像がぼやっと出てくるのもさ、そのギミックとしてはまあ面白いと思う。これがインスタックスシェア SP2 っていうけど今 SP3 とか、後継機種は今あんの？後継機種とかなんかバージョンアップされたSP リンクとかでねちょっとこれ見てほしいんですけど、これ今さっきそこでというか俺の今スマホの中からね写真をアップしてんやけど、これ元写真これ、ちょっと色味若干違うんやけど、そうね、サイド低めかなでちょっと黄緑っぽい、これはどっちが正しいのかは分からんけど、この液晶も信用していいのかどうか分からんけど、
なんかこう全体的に緑っぽい気はするね、この屋根の感じとか。この辺もこっちのやつもそうやな。なんかまあその色再現とかいう話になると、やっぱそのスマホカメラであったりその時間に撮ったやつの方がもちろん信用はできんねんけど、そうじゃないと思うね、そういうとこじゃなくて今撮ったやつがもうそのサイズになって出てくるっていうのがもうそうやね、楽しい、一つのエンタメ要素になってるから、そうやね、だからこれはねもう富士ユーザーはねインスタックスのプリンター1個絶対持ってた方がいいと思う。俺はそのあれよね X シリーズと相性がいい、相性がいい、で後継機種は今ディスコになってないんよね。でもぜひみんなこれからチェキをちょっと盛り上げやっていこうぜと。チェキに関して言っときたことある？特にないはい、じゃあチェキはね単に結婚式に持っていくパーティーカメラじゃないんですよっていうことをちょっと言いたかった。はい、はい、ではお疲れ様でした。またな。